いただきますって英語で言うの？ Hey, what's going on, everyone? June here with Hapa 英会話。日本では食べる前にいただきます。食べた後はごちそうさまというのがお決まりで、またマナーでもあると思いますが、アメリカではどうなのでしょうか？実は無言で食べ始め、何も言わずに食べ終えることは珍しくなく、実際にいただきますやごちそうさまの直訳はありません。しかしそれらの代わりに使われるフレーズはいくつかありますので、今日の動画でそれらの表現を紹介していきたいと思います。また動画の最後では食前の祈りの文化について、そしていただきますやごちそうさまの本来の意味を外国人に伝える場合どのように伝えるのかについて話していきたいと思います。Alright, are you guys ready? Let's do this! アメリカでは友達や家族同士と食事をする場合、食事が出てきたら何も言わずに食べ始めることは結構一般的なんです。しかし、みんなの食事が揃ってから食べるのが基本のマナーで、特にお客様や面識のないグループと食べるときは、みんなの食事が揃ってから食べましょうという合図で食べ始めます。もちろん決まったルールはありませんが、言う言わないは人や状況によりけりです。食べましょうを表すフレーズが Let's eat。 Let's eat はアメリカ人が食べ始める前に言う最も一般的なフレーズです。 Let's eat を言う前に I am starving。 お腹すいた。 That looks delicious。 それめっちゃうまそうだね。Did everyone get their food? みんなの食べ物揃ったのような表現を言うとより自然な感じになります。日常会話ではこんな感じで使われます。I'm starving. Let's eat. お腹すいた。食べよう。That looks delicious. Let's eat. 美味しそうだね。食べようか。Did everyone get their food? Okay, let's eat. みんなの料理は揃った。OK、それでは食べましょう。次は、Let's dig in。 Dig in はもともと掘ることを表す表現ですが、食事のシーンで使うと召し上がってくださいや食べましょうを表します。日常会話では Let's eat のより口語的な言い方として使われます。食事の場ではこんな感じで使われます。 Dinner's ready guys, let's dig in。 食事ができたよ、食べよ。 Let's dig in before it gets cold. 冷める前に食べましょう。 Everyone got their food? Alright, let's dig in. みんなの食べ物揃った。 OK、それでは食べましょう。次はごちそうさま。いただきますと同じようにごちそうさまに相当する英語表現はありませんが、食べ終わったら美味しかったと料理を褒めたり、お腹いっぱいだと満足の気持ちを伝えることがアメリカでは一般的です。食べた料理が美味しかったと素直に伝える代表的なフレーズが That was delicious。 That was delicious は超美味しかったやめっちゃうまかったに相当する表現です。しかし、料理は必ず美味しいとは限りませんよね。まあまあだったと言いたいときは、That was okay。 まずかったという場合は、That was awful。 That was gross。 しかし、料理を作った相手に、まずかったとは普通言わないですよね。なので、ごちそうさまの代わりに使えるフレーズではありません。まずかった場合は友達同士で使うフレーズとなります。その他、That was excellent. That was amazing. That was tasty が美味しかったを表すフレーズになります。それでは例文に行きましょう。That was delicious. I could go for seconds. 超美味しかった。おかわりいけちゃうかも。That was pretty good. The pasta was a bit bland though.まあまあ美味しかったね。パスタの味はちょっと薄かったけど。That was awful. I'm never coming back. まずかった。もう絶対に来ない。次は、
I'm done. I'm done は I'm done eating の省略で、満腹でもう食べられないや単にもう食べ終わりました両方意味します。レストランで店員にお皿下げてもよろしいですかと聞かれた時に I'm done と言うと、もう食べ終わりましたを意味し、店員さんはお皿を下げてくれます。その他 I'm full、 I'm stuffed は両方ともお腹いっぱいだ、満腹だを表す口語的な表現です。それでは例文に行きましょう。 I'm done. That was a lot of food. もう食べれません、すごい量でした。 I'm stuffed. I can't eat anymore. お腹いっぱい、もう食べられないよ。 I'm so full. I think I ate too much. お腹いっぱいだ、食べ過ぎたかも。最後は食前の祈りの文化や習慣について話したいと思います。食前の祈りをしてから食べ始める過程では、食事の準備が整い全員が席に着くと、一人が Let's pray や Should we pray と言ってみんなで祈りを捧げます。日本語のいただきますは、食事を作ってくれた人、食材を作ってくれた人、食材そのものに感謝をする言葉ですが、お祈りの場合、神様に対し食事ありがとうございますと感謝を捧げる意味合いがあります。様々な宗教が集まるアメリカでは、このようなお祈りは家庭以外ではあまり見られませんが、熱心な信者は友達や同僚とレストランに行っても、食べる前に目を閉じて静かにお祈りをします。いただきますやごちそうさまは英語に直訳できない表現ですが、アメリカ人は食べ始める前に一般的に Let's eat! Let's dig in! That looks delicious! と言い、食べ終わった後は That was delicious! I am stuffed! I'm done! のような表現を使います。また家庭によってはお祈りをしてから食べ始めるところもあります。でもせっかくなので、アメリカ人や外国人にいただきますやごちそうさまの本当の意味を教えてあげると、きっと喜んでくれると思います。いただきますを英語で説明する場合は、次のように言えば伝わると思います。いただきます means I receive humbly. いただきます shows appreciation to animalsplants, farmers, cooks, servers, everything that goes into preparing this meal. You say ごちそうさま after your meal. ごちそうさま shows appreciation again for the food and everyone that was involved in making that meal. ごちそうさま means thank you for the meal. のように英語で説明をすれば、外国人のお友達もいただきますやごちそうさまの本当の意味を理解し、感謝の気持ちを持って食事を食べるでしょう。今日の解説と例文はすべてブログに掲載していますので、内容をもう一度見直したい方は下のリンクをクリックしてください。 Thanks for watching today. You guys have an amazing day and I will catch you again next time. Take it easy. Peace.